皆さん、こんにちは。ヨハネラブです。このチャンネルは、好きなアニメ作品のグッズを好き勝手に紹介していくチャンネルです。ちょっとした時間、このチャンネルとお付き合いしてくださると嬉しいです。今回紹介するのは、頼もしい相棒な、こちらの可能性ある青年のフィギュアです。怪獣8号、SH フィギュアーツ、市川玲奈。それでは、サイトへとジャンプ。今回は、アミアミさんのサイトにお邪魔させてもらっています。カフカの頼もしい相棒である青年のレノが、SH フィギュアーズのフィギュアとなりました。ガッチャ!こんにちは、デュアリーです。あの、怪獣8号に、市川玲奈というキャラが出てくるんですけど、怪獣の死体を清掃する、モンスタースイーパーに入社してきた18歳の少年なんですよ。防衛隊志望であり、最初は生意気な態度をとっていました。夢を諦めたカフカを当初は冷たい目で見ていたんですが、仕事中の気遣いや命を救われ、敬意を持つようになります。カフカに入隊試験の年齢制限が引き上げられたことを伝え、共に防衛隊を目指すことになります。その直後にカフカが怪獣に変身する能力を持ってしまい、付き添うようになります。カフカに負けず劣らずの、勇敢な性格をしています。防衛隊に入隊後は急成長を遂げて、その可能性を強く期待されています。アサルトライフルを用いた戦闘で凍結弾を使用し、怪獣の動きを鈍らせてから急所狙いや、突貫する仲間を支援するスタイルを得意としています。落ち着きのないカフカの突っ込み役で、漫才のようなやりとりをするんですよね。そんなるのが、今度 SH フィギュアーズのフィギュアになるみたいなんですよ。将来が期待される頼れる相棒のレノの、かっこいいシーンが楽しめますね。イエイ!劇中をイメージしたプロポーションで立体化されていますよ。防衛隊員の戦闘服のアーマーなどの細かい部分もバッチリ再現されています。ホルスターなどの装備品が戦闘服の格好良さを引き立ててくれています。お楽しみはこれからだ。可動域によりいろいろなポージングを取れて劇中のシーンを再現して楽しめます。交換用表情パーツには左向き顔、叫び顔、食いしばり顔、マスク付き顔の4種類が付属します。首部分も動かせて表情をつけることができ、表情パーツとの組み合わせで劇中の雰囲気がもっと楽しめるかもしれません。ふーん、いろいろあるんだね。豊富な手首パーツに加えてなびいた髪の毛の交換用前髪パーツも付属しています。オバチヒリンなどのアクションシーンを躍動感と臨場感たっぷりに再現可能です。さらに劇中の細かなシーンもより再現でき、作品の世界観にどっぷり浸かることができちゃいます。いいね、好きだよ俺はそういうのが。ライフルを持たせることで怪獣との緊迫した戦闘シーンを再現できますね。劇中のアクションを再現していくことでレノの将来性のある才能を感じられると思います。戦闘服や装備品なども丁寧に造形されているので、ミリタリー好きの方の心もくすぐりそうです。ファンサービスだ。また別売りの怪獣8号に使用できる不敵な笑顔パーツも付属していて、再現できるシーンを拡張してくれます。さらにアシロミナの SH フィギュアーズとも並べれば再現できるシーンの幅が広がること間違いなし。防衛隊としてのチームで挑む戦闘シーンも再現できますね。市川玲奈の様々なシーンを再現してお楽しみください。だってそれが愛だろう。こちらのフィギュアは5月に発売です。そしてお値段は6980円です。このフィギュアをお迎えしたらレノのいろいろなシーンを再現して SMS などで広めちゃいましょう。欲しいか、これが欲しいか。今回の紹介はここまで。これらのグッズのアフィリエイトリンクは下の概要欄に貼っておきます。もしよろしければそのアフィリエイトリンクからアクセスして注文していただけるとありがたいです。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンを押してくださいね。それではまた次回お会いしましょう。